ハッピーバースデー今日は一年にたった一度の君の誕生日そばにいてくれる人が一番の贈り物ハッピーバースデー今日は一年にたった一度の君の誕生日この世界の誰より今日は君が主役さハッピーバースデーハッピーバースデーろうそくについて火をふっと吹き消したらほら悩み